旅行の達人。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。こんにちは、旅行の達人のりくです。今回は夜景が綺麗な福岡タワー、デートスポットに欠かせませんというテーマでご紹介します。福岡タワーは海浜タワーとして日本一の高さを誇り、最上階にある展望室からは福岡の街並みや博多湾などの素晴らしい景色が一望できます。特に夜景の美しさが評判で、デートスポットとして欠かせない場所になっています。ただコロナウイルス感染症の関係で館内施設の営業に影響が出たり、イベントが中止になる可能性もあります。現地に行く前に一度確認されることをお勧めします。この動画で紹介されていないおすすめがありましたら、ぜひコメント欄でシェアしてくださいね。福岡タワーってどんなところ？福岡タワーは正三角形の形状をした高層の建物で、8000枚ものハーフミラーで覆われています。その洗練された外観はミラーセイルという愛称で市民の皆さんから親しまれる建物です。1989年福岡市政100周年を記念して開催されたアジア太平洋博覧会のモニュメントとして建設されました。海浜タワーとしては日本一の高さを誇る福岡タワー、全長234メートルを誇り、最上階の展望室は地上123メートルにあります。展望室からの眺めは最高で、福岡市内からウォーターフロントまでをぐるっと一周しながら一望できます。館内には素敵な飲食店もあって、景色とお茶や食事が楽しめます。福岡タワーの見どころ。福岡タワーの見どころは、なんといっても高さ123メートルの展望室から見る福岡の街の景色でしょう。東方面は博多湾や天神といった繁華街、西方面はヨットハーバーや海浜公園などのウォーターフロントが広がり、さらには南側の展望室からはアジア都市景観賞を受賞した街並みの光景と、その彼方にはセブリ山地が一望できます。そして北に面する博多湾の先には空と海が一つになる水平線が見渡せ、思いっきりの開放感が味わえます。まさに360度の大パノラマが満喫できますね。見どころは景色だけじゃありません。タワー内でスタンプラリーも楽しめます。福岡タワーのキャラクターになっているのが風太くん。展望台に着くと、その風太くんの可愛らしいスタンプが福岡タワー限定で設置されています。スタンプ帳を購入してスタンプラリーをすると、チケット売り場でプレゼントがもらえますよ。お子様にも大人気のイベントですね。さらには名前と日付を入れたオリジナルの記念メダルができる販売機が展望台に設置されています。制作は簡単、手軽にできる思い出の品をゲットしましょう。ネックレスかキーホルダーにメダルをつけることもできますよ。美味しい食事を堪能。福岡タワーには展望室だけでなく、おしゃれな飲食店もあります。空中庭園を思わせる一面ガラス張りの店内でおしゃれに食事が楽しめるのがスカイラウンジルフージュです。地上120メートルの眺望と一緒にランチやディナーがいただけるレストランです。ゆったりした時間が過ごせるスカイラウンジルフージュ、すべての席から絶景が満喫できます。記念日デートやパーティー、お食事会などにもぴったりですね。レストランレンガクラブは地元の食材を使ったメニューが人気のカジュアルレストランです。フロアは開放的で広々としており、奥には個室もあります。ゆっくりとくつろげる空間になっていますので、観光の合間でも大切な記念日でもシチュエーションに合わせてご家族や友人と楽しむことができます。こちらのおすすめメニューは平日限定ですが、11時スタートのランチバイキング、肉料理、魚料理、パスタの中からメインが選べます。そこにシェフ手作りのお惣菜がバイキング形式で食べ放題、リーズナブルで豪華なランチが楽しめます。恋人の聖地、福岡タワーがそびえる百道浜は古来よりアジア各国の人々が交流しにぎわう出会いの場でもありました。
そのため100の恋が集まる場所として福岡市で初めて恋人の聖地に認定されています。福岡を代表するデートスポットで百道浜の福岡タワーでは多くの恋人たちに愛を育むパワーを発信しています。100の花に囲まれたハート型のフラワーアーチにカップルで入って2人が手をつないでスイッチに触れるとライトが点灯して愛の鐘が鳴り響きます。カメラ台もありますので記念撮影が簡単にできますよ。100ラブワードは180度の絶景が眺められるコーナーにあります。2本の柱に愛という意味の言葉が100カ国の言葉で書かれています。とてもロマンティックなスポットですので2人で花のガラスベンチに座って愛を語るのに最高の空間ですね。恋の包囲盤の中央に立って好きな人の住む町に向かってお願いすると思いが届くそうです。そんな不思議な噂が女子高生たちの間に口コミで広がり恋の包囲盤と呼ばれるようになりました。テレビや雑誌の情報でもよく話題になる不思議な恋のおまじないですね。そしてデートの思い出作りに最高なのが視界のフェンスに恋人と一緒にロックする合鍵です。福岡タワーの展望台にある視界のフェンス、ハート型南京錠である合鍵をロックすると2人は永遠に結ばれるそうですよ。名前、日付、メッセージなど内容は2人で相談しましょう。ラブイルミネーション。ラブイルミネーションは映画やドラマのワンシーンのようなプロポーズが叶えられるイルミネーションです。3種類の点灯パターンが準備されていて希望の日と時間を指定しておくと福岡タワーの上部に特大ハートが点灯するんです。福岡のシンボルタワーが2人のためだけに輝くロマンティックな演出ができます。お相手の女性もきっと感激いっぱいで大満足。とびきりのシチュエーションでプロポーズしたい方や彼女をびっくりさせるような演出で告白したい方におすすめのイベントですね。歩いて行ける周辺スポット。福岡タワーと合わせて観光したいおすすめの人気スポットとしてはタワーの北側にある人工ビーチのシーサイド百道海浜公園がおすすめ。福岡タワーからなら徒歩約10分ほど。人工砂浜の中央にはレストラン、結婚式場、マリンスポーツショップなどがあり都会的でおしゃれなビーチです。夜には海面に映る都会の夜景に感動。昼夜を問わず福岡市でも有数の人気デートスポットなんですよ。周辺には福岡市総合図書館、福岡博物館、福岡ヤフードームなども点在しています。今回は夜景が綺麗な福岡タワー、デートスポットに欠かせませんというテーマでご紹介しました。いかがだったでしょうか。カップルでのデートならその美しい夜景だけではなく恋人同士で思いっきり楽しめるスポットがたくさん。夜景を堪能した後は美味しいディナーを味わってその後は恋人の聖地で思いっきり楽しんでくださいね。旅行の達人が運営する LINE アットに登録するとお得に賢くリッチに旅行するための無料情報を配信しています。毎年家族と一緒にハワイ旅行も夢じゃない。登録は無料。今すぐ概要欄から詳細をご覧ください。最後までご視聴いただきありがとうございます。よかったらいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。